こんにちは。こんにちは。今日嬉しいことがあったんだよ。ああ、そうなんですか。いや、俺あの、はい、山口イベント行ってて、はい、それで空港、はいはいはい、上空港、はい、山口のな、はい、でそこで食堂で飯食おうと思ってて、はい、レストランで飯食い終わって出たらさ、なんか中学生ぐらいの子がいるんだよ、はい、で豊さんですよねって言うから、おどうしたって言ったら、いやチャンネル見てますとか言って、やば、なんかその眼差しが、はい、野球選手を見る眼差しじゃないんだよ。あ、なるほどね。わかる。あ、なるほど。 YouTuber としての眼差しで見てるんだよ。へ、チャンネル登録してくれてんのって、はい、あ、いつも毎日見てますとか言うから、もう握手してありがとうっつって、はい、いやすんげえ嬉しかった。うわ、それはでも嬉しいです、ね、いやこれやってる甲斐があったなと思って。そうですね、うん、で彼も嬉しそうだったし、はいはい、で俺もめっちゃ嬉しいやん。そうやって、え、その中学生の子はあの野球好きそうな感じの子やったんですか。いやでもひょろひょろやったしさ、はい、何にもやってないかもわかんないけど、はい、野球が好きな子だったの。見るのがね、うん、はいはい、どうまた頑張ろうとか。確かに。でも僕一緒に豊さんと歩いとってね、あーとか言って、あ、うん、こいつ声のやつやみたいな。あ、そうそうそうなるなるね。いや、なってくれないと。いや本当に、いや、それが嬉しい。確かに、なんかすごい嬉しかった。だから またやる気になったぜみたいな。いや、よかったですね、それ、ね、で今日、あ、そうですね、本題に入りますね。それも一応本題っちゃ本題なその子が嬉しいこととしてまあ確かに。いや だけど、はい、その子は必ずこの動画を見てくれてると思うんだよ。まあ毎日見てるっていうか、ね、毎日見てるっていうか、上空港で会ったあなたね、君、そうです ね、ありがとうね。ありがとうございます、はい、よかったらコメントしてください。ほんとね、はい、はい、というところでね、はい、あの最近のちょっとあの阪神のね、あ、鳥谷選手なあ、はい、なんか球団との話し合いを持って、はい、まあ記事だけで言えば引退を勧められたと、はいはい、で本人はまだできるというようなことで話し合いにならなかったという、うん、まあ、すれ違いというね、はい、うん、豊さんの見解としてはどう見ますか、その鳥谷選手に対して。難しいな、うん、本人のやる気だから、やめるっていう判断だけ自分でできるんだよね、はい、で続けるっていうのは対球団があるからなかなかできないけど、やめるという判断だけはもう野球選手になった時点から、はい、唯一の権利といえば唯一の権利だよね、はい、で、まあ、頑張って FA とか、まあ、権利を取得していくんだけども、はい、まあ、ああいう風になってくると鳥谷みたいに、はい、まあ、レギュラーでもない、で代打の一番でもない、でもないっていう風になってくると、もう辞めるかもう他球団行くかっていう選択肢になっていくんだろうけどもさ、はい、まあ阪神の功労者だよね。一時代を支えた名プレイヤーだよね。もうそういうお客さんに対して見せれない野球、はい、っていう風に判断したんだろうね。あ、お金を出す価値がないという、はい、冷たい言い方すれば、でも俺にはまだ価値があるっていうような、まあそういう、うん、なんか球団からは言われたくなかったんじゃないの。あ、俺の判断で任せて、俺の判断でその辞める辞めないはやらせてくれっていうふうに、まあ、思ってたのかもわからないけどね。なるほどね。で俺がまあ引退した時は、はい、やっぱりこう金を取れるプレイヤーじゃなくなったなって思ったよね。あ、わ、うん、かる、分かるかどうか。いや、だってお金ってさ、はい、安くないじゃない、まあ、そう、もうやっぱあれだけベテランになったし、ね、まあ俺もそうだったけど、これはもうお金を取れないって思ったから、まあ、やめたと。で鳥谷って、うん、まあ、一説によると報道よりもかなり高いようなことも、まあ、ちょっと小耳に挟むんだよね。まあ、4億っていうような発表にはなってるけど、はい、まあ、それ以上のお金はもらってるんじゃないかっていうのは小耳に挟んでるんだけど、それは相当下がるよね、そうなってくると。確かにね、うん、でそういう球団も見栄えの悪いようなことはしたくないんだよね、はい、他球団に行くのか行かないのか、はい、もう鳥谷の腹一つなんだけど、だからといってその鳥谷がどこでもいいかって言ったらそんなこともないでしょ。まあこんだけね長いこと、うん、で名球会にも入ってる、はい、2000本も打ってるっていうことを考えるとさ、はい、まあ引き際とすればよ、俺はもう引退をして、ああでも引退をしてっていうともう野球ができないからね。まあそうですね、うん、まあ体の強い選手だけにまだまだできるとは思うけど、はい、
まだまだできると思うけど、まだまだ鳥谷のプレーは見たいとは思うけど、だけど一旦引いて、はい、勉強して、まあ、彼だったらやっぱ監督の道っていうのが残されてるんだよね、うん、あれだけのプレイヤーだとか、はい、だからそっちを目指すか、はい、それともその球団に反旗を振りかざして他球団に行ってもう一度勝負するか、うん、これは鳥谷の判断だけどね。だから非常に難しいよ。そうですね。じゃあ俺がそういう立場だったらどうするかって言ったら、はい、俺だったら辞める。俺は先に行きたいタイプだから、いろいろ性格的に、はいはいはい、いや俺はね逆にね、その次の仕事に向かうために、はい、燃え尽きない方がいいと思うんだよ。燃える材料をまだ持っといた方がいいと思うんだよ。だから野球で他球団行って燃え尽きた、はい、あもう十分やったっていう人間よりも何か火種を持ってやめといた方が、はい、まあ例えば次監督じゃあ鳥谷頼むって言われた時に燃え上がる材料がまだ心に残ってるという、うん、いやいやもう野球はもう十分なんだけどって、いやでもやってくださいよって、まあ、しょうがないやるかみたいな、はい、それではやっぱりいい結果望めないと思うんだよね。あだ人って何か燃える材料を持って常に持ってる方が俺は次の仕事も成功すると思うんだよね。俺は YouTuber として燃え尽きるけどね、はい燃え尽きるんですか。いやもうなんかやりたいことってそんなにたくさんないじゃない。あまあ他にもあるよ、はいはい、やっぱちょこちょこあるよ、はい、いやだけどこれやってて楽しいし、はい、見てくれてる人がだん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 増えてきて、そうですね、うん、応援もしてくれてるし、はい、すごいありがたいと思って、あこんなねおっさんの言うことでも、まあ、じいちゃんかおっさんかどっちにしとく。いやまあおっさんじいさんでいいな、うん、そうですね、はい、でも聞いてくれ話をね楽しみにしてくれてるっていう人たちがいれば、これはやっぱもう燃え尽きるまで話をしていこうと思うし、ね、いやだからそういうなんていうのかな、鳥谷には監督としての才もあると思うんだよね、はい、あれだけやった人っていうのは、まあ、そうなってくると、はい、火種を持って球団とよく話し合って、はい、将来的なビジョンも立てて、俺はこう俺だったらやめるな。うん、やっぱスター選手だけにさ、はい、他のユニフォームはあんまり着てほしくないよね。うん、確かに、ね、もうねイメージがもうだってついてるもんね、色が。そうそうそう、ね、それはありますね。そうでしょ。でお前敬語使っといた方がいいよ。はい、敬語使っといた方がいい。いや僕まだ擦られるよ。そうやね、そうやねとか言うと、あそうですね、またこ、そうそう、そうですね、こすられるから。確かに確かに。いやだから、はい、やっぱこう1年目から使われて、はい、で岡田監督になって開花してみたいな、はい、うん、ずっともう一戦スターできたから、はい、だからそういう選手が、まあ、他の球団のユニフォームを着る姿も見たいっていうファンはたくさんいるし、鳥谷っていう人間に対して魅力を感じ、阪神から去っても応援してくれてくれるファンっていうのは、はい、たくさんいるかもしれないけど、やっぱなんかスターはスターで終わってほしいなと思うよね、うんうん、なるほど。なんかそういう俺の中では希望があるし、はい、まあ、火種という話もしたけど、それを持ってやめた方が次への仕事への活力になるというか、で他の球団のユニフォームを着るとさ、はい、やっぱ恨みにならないかなと思って、今までお世話になってんのにさ、はい、まあ、阪神にもお世話になった、阪神にも貢献した、お互い双方、まあ、合致したものがあったとしても、はい、やっぱこう離れることによってなんかこう一物をお互いが持つというようなね、あなんかドロドロしたような感じには俺はなってほしくない。だからまあ難しい判断だとは思うし、野球ができるのになんでやめなきゃいけないんだっていうさ、そういう鳥谷のこう不満っていうのはわかるし、まあ、だけど将来的に見て男の引き際として、はい、俺だったらそう考えるという、まあ、鳥谷は別の判断してても俺は鳥谷のこと大好きだし、はい、まあ引退してくれたらちょっと YouTube 呼ぼうかなみたいな。 YouTuber ね、いや YouTuber ちょっと無理かも。ああそうなんですか、うん、遊びには来てくれる、はい、うん、だからまあどういう判断するかね、はい、まあ楽しみではあるけども、まあ、そうですね、まあ遺恨は残さないでほしいなって思う。あよーく話し合ってほしい、はい、意見が違っても論破しようとかじゃなくて折り合いをつけようっていうところで、ちゃんと折り合いをつけて話し合ってほしいなと思います。はい、はい、ありがとうございました。